東京から車で2時間、ここは年那須高原グランピング。チェックインした瞬間から楽しい一日が始まります。広々としたお部屋に入るとふっと力が抜けていく。夜は地元の食材をたっぷり使った贅沢なバーベキュー。お腹が満たされたら温泉で整う時間を、焚き火を囲めば自然と会話も深くなる。そして朝はこだわりの朝食を味わう朝食タイム。また来たいと思える特別な一日は年那須高原。